こんにちは、隙間のリリーです。メルを読むためのハワイ語ミニ講座第23回目です。よろしくお願いします。今日はカレオハノの一番を取り上げて、ハワイ語の基本的なところをお話ししてみたいと思います。まずこのカレオハノというタイトルなんですけれども、命令はですね、このマカハサンズ・オブ・ニーハウのメンバーが作っていて、このメンバーの一人がですね、カレオハノさんという人にギターをもらった。その感謝の気持ちを伝えたくっていうところで誕生したメレのようです。なのでこのカレオハノというのは人の名前なんですけれども、カレオハノとこんな風に分解するとですね、意味が分かってくるっていうのがハワイのネイティブの人の名前の特徴だったりしますね。レオは声ですねに定冠詞がついている。でハノは誇らしいとかっていう意味ですけれど、なのでカレオハノで、誇らしき声、どんな人なのかなってすごく思わせる名前かなと思うんですけれども、メレの歌詞の方に行ってみたいと思います。まずカレオハノと歌った後、オカレオハノコウイノワと続きます。コウイノワはあなたの名前、あなたの名前はケアウカハ、じゃあカレオハノですと歌っています。よくこの沖縄は主語の印と言われたりすることも多いんですけれども、ここでは主がむしろコウイノはあなたの名前で、あなたの名前はカレオハノですと、こちらの方は述語になります。でカレオハノにスポットを当ててこの沖縄がついてこの文頭に来ていると、そういうふうに理解した方がいいと思います。ちなみにオバイコウイノワというと、あなたの名前は何ですかという意味になります。そして、このバイのところが、ハワイ語的には誰という意味なんですけれども、ここに名前が入ってオカレオハノ、普通はあなたの名前はと聞かれたら私の名前はと誰かが答えるはずなので、その時はここに沖縄がついてオカレオハノコウイノワ、私の名前はと答えるのがやり取りとして普通なんですけど、このメールではあなたの名前は誇り高き声という名前なのですと、すごく感動的にメールでは歌われています。次の歌詞に行ってみたいと思います。あなたの名前はカレオハノと歌われたら、次カレオハノがどんな人なのかなと歌われるのかなと思いきや違うんですよね。クーホメオケアウカハ、ケアウカハの町は私のホームタウンなんですと。この時の沖縄はケアウカハという固有名についてケアウカハのが主語であることを記している言葉です。この場合は主語の印と考えていいんですけれども、もう一つ続きます。カウラナオケアウカハ、ケアウカハといえばカウラナ、名高い町なのですと、こんなふうに自分の故郷のことが歌われています。ケアウカハというとハワイ島の、東側ヒロにも近いあたりで、ヒロもうちょっと東に行ったところにある町で、昔からハワイのネイティブの人がたくさん住んでおられる町のようなんですけれども、カウルベヒオケ会、有名なメレですよね。ケアウカハといえばカウルベヒオケ会の舞台でもあったりする、そういう町なんですけれども、このカレオハノの中ではこんな風にケアオカハの町はカウラナで誇らしい名高い町で、風景は美しいんだろうな、マウナケアが見えてみたいな、海辺も美しくてみたいなことはわかるんですけれども、いまいちさらっとハワイ語をたどってるだけでは一体何に感動しているのかがよくわからない
メレだったりします。で、先ほども申し上げたようにカレオハノさんのことについては具体的に何が語られているというのでもない。その辺りをですね、ケアオカハという町はどんな町なのかということを少し歴史的にたどってみたりとか、しながらですね、ズーム講座の方ではもう少し踏み込んでメレの世界観というかを味わう、そんな講座になっています。よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メレのためのハワイ語ミニ講座終わります。